皆さんこんばんは。今日は一つ、曲を用意しました。それはベリーグッドという曲なんですけれど、私が詩を書いて岩内誠という人が曲を作って、今もう20年ぐらい前から岩内さんと一緒に曲を作ってるんですけれども、今月の集まりは実は先週ね、今週あって226曲目まで226だからちょうどこれ143番目ですから、2009年の曲となってますけれど、ただ問題はですね、ほとんど発表の場がなくて、ほとんど誰も知らないということがあって、こういう歌を歌うとき、私の独唱から始まるというのは非常に恐ろしいことだなと思ってるんですけれども、こんな感じの曲です。ぜひ覚えて歌ってほしいんですけど、今日のテーマとも関係している曲なので、ぜひ覚えていただけたらと思います。こんな感じです。この世界を作り、人を作られた神様の心の底から溢れ出た言葉、それは Very good, very good, very good。 あなたも私も神様の愛の中にいて Very good, very good。 それは Very good。 ご一緒に。この世界を作り、人を作られた神様の心の底から溢れ出た言葉、それは Very good, very good, very good。 あなたも私も神様の愛の中にいて Very good, very good。 それは Very good。 もう一度だけやりましょうか。この世界を作り、人を作られた神様の心の底から溢れ出た言葉、それは Very good, very good, very good。 あなたも私も神様の愛の中にいて Very good, very good。 それは Very good。 聖書ってこんなに厚い本ですけれど、聖書の、1ページ目2ページ目ぐらいを見ると、神が天地を創造したという記事が出てきます。で、1日目何を作った、2日目何を作った、3日目何を作ったとずっと出てきて、創造の記述というのは6日目まで続くんです。で、7日目はお休みになったという、安息日と言われていて、7日目に休みっていうのは現代のカレンダーでも7日目は休みってなってるわけですけれど、それはある意味で聖書からの影響って大きいと思いますが、で、面白いのはね、1日目、2日目、3日目、4日目、5日目まで、記述で決まった文章があって、どういう記述かというと、神はそれをご覧になって良しとされたという言葉が出てきます。良しとされた、つまり英語で言えば It was good というね、神様が自分で作ったものを見て、そして It was good って言ったのだ、ね、それ良しとされたと、そういう意味ですね。これは良い、ね、グッドだ。1日目も2日目も3日目も4日目も5日目で、6日目に神様は全ての状況が整って、そしてそこに人間を作った、ね、そう書いてあるんですが、人間を作りたんだ。で、人間に向かってその私たちに似たものとして人間を作ろう、神に似たものとして人間を作ろう、そしてその空の魚、ごめんなさい、海の魚、空の鳥、全て生きるものを人間によって支配させようという言葉があってね、でこの支配させるというのはケアさせようというですね、人間にこの生きているものをケアしてもらおう。でそれで人間が作られて、でその人間が作られた6日目の創造が終わった時、
神はそれを見た、ね、それ見よ、それは極めてよかったということが出てくるんです。それまではずっと It was good だったんです。神はそれを見てよしとされた。ところが6日目の人間が作られたその後の記述は何て書いてあるかというと、見よ、それは極めてよかった。で英語ではですね It was very good って書いてあるんですね。分かりやすいですね。他の5日目までは It was good で、最後の6日目は It was very good なんだ。でそれで私いろいろ考えてこの歌詞を書いたんですけど、それは very good。 6日目に人が作られて全ての状況が整えられて、そこにそれをケアするための人間が備えられて、で神はそれをご覧になった時、それは極めてよかった、 It was very good だったのだ。人間がその状況に置かれているということをご覧になった神が、それは非常に良いというふうに考えたんだよということが語られていて、でそれが今月の、今月の聖句というんですかね。神はお作りになった全てのものをご覧になった。見よ、それは極めてよかった。夕べがあり朝があった第6の日である。ね、ここに極めてよかったとあるのは英語ではベリーグッドという言葉が使われてますよということです。で、あなたは素晴らしいと言えますかという表題なんですけれども、今回のね子育ての視点からということのテーマなんですけれども、実は誰かがそこにいる。例えばどんな状況であっても誰かがそこにいるというのはベリーグッドの状態なのだ、あるいはグッドの状態なのだ。人間的に言えば一人でそこにいるというのはある意味ではグッドという状態です。人がそこにいるだけで何かが始まる。でも2人いて愛し合うことができると、それはベリーグッドになってくる。しかもそこに子供がそこに加わることで、それはベリーグッドの状態がもっと広がるということが考えられるわけですね。ですから皆様方のご家庭の中にお子さんがおられて、今日子育てセミナーにいらっしゃってるわけですけれども、皆さんの家庭の状況の中に子供がいるということは、いろんな面倒なこともあるし、嫌になっちゃうこともあるだろうし、もううんざりするようなこともあるかもしれませんけれども、でも聖書の言葉を借りれば、それは極めて良い。この子がいることはあなたにとって今はそうは感じないかもしれないけれども、でもあなたにとって極めて良い状態なんだよとこう聖書は教えるわけですね。極めて良い状態。ただもちろん状況から言えば、なんでこの子はこんなことをするの、なんでこの子はこんなになっちゃったのということで文句も言いたいこともあるし、あるいはいろいろとこうね、腑に落ちないこともあるし、嫌になっちゃうこともあるんですけれども、でも全体としてはあなたのところに子供が託されている。あなたのところにお子さんがある意味神様から預けられているというふうに考えると、その子供と一緒に人生を過ごすことができるのは、それは極めて良いという人生なはずだよと聖書を教える。だからこの園で働いておられる先生方、スタッフの方々にとっても、その子供たちを日々託されているわけですね。でもちろん自分の子供ということではないけれども、自分たちのところに託されている子供がいる。でその子供の成長をいろんな角度から一緒に見て、もしかすればお父さんやお母さんよりもはるかに長い時間その子供たちと一緒に過ごすことになる。それはある意味でそういう子供の存在があるということ自体で、それは極めて良い状態。あなたにとって何かその子に教えるということもあるんだけれども、その子から受け取ることもいっぱいある。その子から受け取ることがいっぱいある。私たちは時々大人になり、あるいは教師という立場に立っていると、なんか自分が提供しなければいけない、これをしてやらなければいけないとばっかり考えると、なんかくたびれちゃうんですよね。何かしてやらなきゃいけないと思っても限界があるので、そもそも何が欲しいのかもなかなかよくわからないことがある。そうすると何をしてあげられるだろうかばっかり考えていると、なんかね、本当に疲れてしまうことがあるんです。人間はどんな状況にあってもギブアンドギブだけだと持たないんですよ、体も心も。ところが子供は不思議なことにいるだけで案外落ち着いて考えて、別にこの子のために何もしてやれないんだけどということでもいいですけども、その子供をそのまま受け入れる。例えばね、いてくれてありがとうねという思いでその子供に触れていくと、不思議なことにその子供から学ぶということもあるし、その子供から与えられているということもいっぱいあるんですね、実は。
5月の29日に私たちのところで10年ぐらい飼っていたペットが亡くなりましたね。犬ですけどね、ビーグル犬のごめんなさい、ノアという名前の、ビーグル犬が亡くなりました。この子は、飼い主に結構いじめられて、で最終的には殺処分ということで保健所に連れて行かれて、その殺処分の2日前に、愛護団体というかそういうことをやっていたその人によって助け出されて、でその後もちょっと大変なことがあったみたいなんですけれども、そんな状況の中で私たちがその犬を引き取りました。で最初はもうとにかくもう本当にギスギスに焦っていて、で食べ物にはものすごくもうなんていうか敏感で、食べ物があるともうあっという間によだれだらけになって、でもとにかく飛びかかるわけですよね。もうこういうところに食べ物がぴょんぴょん飛びかかって大変な状況になったりとかで、道を歩いていてもとにかく食べられそうなものがあると何でも食べてしまう。極端なこと言えばそのよその犬がしたうんちでさえ食べてしまう。もうとんでもない状況ですね。飢餓状態だったと。でもうとにかく遊ぶことを全然知らないですよね。普通だと犬にこうボールを投げればバーッと取って、特にビーグルなんかこうパーッと明るい犬ですから、人が好きな犬ですし遊びの好きな犬のはずなんですが、ボールを投げても全然見向きもしない。何に見向きをするかというとソーセージだったりとか、ね、食べ物だったりするわけですね。で食べ物好きだということを知っていたのでいろいろ考えたところがですね、人間が食べてるって言ってお米とかパンとかそういうようなものを食べさせようと思って食べさせたら、あっという間に体中に発疹ができてしまって、もうねなんかかゆがってしょうがない。でこれなんだろうな、最初はよく分からなかったんですけれども、あまりにもひどいのでお医者さんに連れて行ったら「関さんこれあれですよ、アレルギーですよ」でね、食べ物のほとんどがアレルギーで、要するにそういうふうなものがないものっていうともう薬のようなというかね、そういう抗アレルギーの食べ物しかなくて、でそれを食べさせることになったんですが、だから最初はすごく大変で、結構気が荒くて散歩してるとね噛んだりするんですよ。近くに結構歩ってる人に飛びかかって噛んだりなんかして結構大変で、うちの家内なんかはもうある意味トラウマになってしまって、とても散歩になんか連れていけないという状況になっちゃったんですけど、そんな犬でも10年も飼っていると、すっかり馴染んでですね、もう後半はほとんど寝てばかりですけれども、それでもいるだけで意外とホッとするんですね、私なんか。で極端なこと言えば今もう亡くなって1ヶ月ぐらい経つわけですけれども、今でもやっぱり家に帰るとあれと思うことがあるんですね。つまり今までずっといたノアがいないっていう。で普通だと大抵食事の近くになるともうとにかく勝手のところでもう行ったり来たり行ったり来たりしながら、で私が食べていればそのテーブルとか行ったり来たり行ったりしながら、時々私なんか一番甘いお父さんでしたので、もうとにかく私のところには必ずくれるものだと思ってますから、とにかくテーブルのところにポッとこう手を挙げて、でじっと見て早くよこせよみたいな感じになるわけですね。言葉では言わないけれど、でもそれがなくなって1ヶ月経ってもやっぱりなんかどっかであれと思うことがあるんですね。あれいるんじゃなかったっけみたいな。つまり何もこうできない犬のように思えていても、でも一緒に生活している中で別にこの犬が私何かをくれたということではないんですけれども、でもどっかでこの子がいることでなんとなく安心があるということって起こるんですね。この子は何も私何かくれるわけではないけれども、でもこの子がいることで何か心に安心があるという、もしかすると一番の安心は寝てる時かもしれませんけれど、寝顔を見るとなんか安心する、起きるとなんか悪魔に見えるみたいなね、そんなことあるかもしれません。にもかかわらずやっぱりその子はそこにいるということだけで、私たちは案外何かを学ぶということは少ないかもしれませんけれども、なんか安心を感じると、なんかいてよかったなとか、おとなしく寝てくれてよかったなとか、なんかこうほっとすると言います。でそれはね、やっぱりね、例えば皆さんがそれをお子さんからそれを感じているとすれば、他のものでは代替にならないんですよね。やっぱりあなたが受け取っている喜びとか微笑みとか、なんか知らないけどほっとする空気というのはその子だからそれを感じるんであって、他の子ではねやっぱりね違うんですよ。他の子は他の子の何かを持ってるんですけども、みんな違うんですよね。
面白いですよね。私は兄弟が弟が2人と妹1人おりますけど、みんな雰囲気違うんですよね。みんな雰囲気違って、で私とすぐ下の弟は年が結構離れているので、それこそ顔も違うって全く顔が違いますねって言われ、全く声が違いますねって言われ、本当に兄弟なんですかとか言われるぐらいですけれども、それでもね、やっぱ弟たちと一緒にいると、別に何をするとか何かをこう言い合うとかいうこと、何かを提供し合うとかなくても、何でもホッとするってあるんですよね。いるだけでホッとする。いるだけでもうすでにそこにはベリーグッドの状態がある。もっともっと良くしたいと思えば、もっともっとよくできる可能性があるのだ。あなたのところにお子さんが託されている、それはもうすでにベリーグッドの状態ですよ。でそれをもっと磨きをかけてね、もうベリーベストにしていくためには、いろんなことがあるので、今日書いたこの文章の中に、小さな子供が話ができるようになった時の、ね、ことを書いてるんです。話の腰を折らず、最後まで聞いてから自分の意見を伝える、ね、話の腰を折らず、小さな子供と話をしてて話の腰を折らないと大変ですよね。なんか途中でもう話を止めてしまって、こういうことでしょってまとめてしまいたくなるから難しいんですけど、それでも子供に一生懸命話をしてもらって、話を最後まで聞かせてもらうというのは忍耐が必要ですけれども、お父さんお母さん方ぜひぜひ子供の話の腰を折らないように、ね、でこれはね、前にも何回か話をしたことがありますけれども、不思議なもんで、子どもの脳の中の、これは子どもの脳の発達と関係があるかもしれませんけれども、子どもが今日の出来事を心の中にしっかり記憶するためには、子どもが一生懸命喋ったその話をお父さんやお母さんあるいは先生方がしっかり聞いてくれた時、子どもがある出来事を話して、それがしっかり受け止められ、子どもが出来事を経験し、それを話し始めて、それがしっかり聞かれた時、それは子どもの記憶にしっかりとどまるのだと言われています。つまりお母さんがあるいは先生が、うるさいな今時間ないんだからそんなこと言わないで今って言った瞬間に、その子供が話そうとしていたことはその子の記憶からも消えてしまって、なんとなく何もない一日になってしまう。でもその子供が一生懸命今日あった事柄を一生懸命必死になって伝えて、それを受け止められた時、その子供が一生懸命話した出来事が子供の心の中に記憶としてとどまるのだ。今日アメリカから16人ぐらいお客様が来て、子供たちは圧倒されたと思いますね。もしかしたら鬼ではないのかと思うぐらいの、ね、迫力で10何人もいるとすごいですよね。大きいですし、でミシシッピの方から来たお客様だったので、ほとんど和食なんて食べたことない人たちですね。甘いものなんか全然食べたことない。だからちゃんとせっかく素晴らしいお茶が振る舞われたのに、お茶のお菓子をほとんど食べられない、残念なことですね。全部もらっていこうかと思ったぐらい、私なんか。でもそういう方々と子供たちが知ってる英語「God bless you」という歌がありますので、その歌を知っているので、じゃあ「God bless you」ということで挨拶しましょうねって言い、でそのアメリカの人も「God bless you」って言って挨拶を、神が祝福してくれますようにという意味ですけど、挨拶をする、ね、子供も「God bless you」で挨拶をし、大人もアメリカのお客様も「God bless you」で挨拶をする。これね、子供にとってはね、なんかね、よくわかんないけどなんか不思議な出来事として心に残ってるはずなんです。で今日もしかするとそれを皆さんにお話しするかもしれない。子供がどうお話しするか分かりませんよ。God bless you がねって言うかもしれない。何それって言われてもよく子供も説明できないかもしれない。だけどそれを最後まで聞いてくださった時、その子供にとっては今日の出来事はとっても大切な心の思い出として記憶として残るんですよね。でそれはある子供にとってはね、自信になると思います。握手ができて、外国の人と目を合わせて言葉を交わせて、しかもある子供はちゃんと着物を着て、でちゃんとねお手前をね、その手前の時間があってちゃんとお茶を振る舞うことができて、それは子供にとってはもう得難い経験であり、それは子供にとってはとても大切な自信を身につける出来事になったに違いないです。だってアメリカの人にお茶を振る舞うなんて普通ないですもんね。いないもんだってね。ですからしかも私ね、素晴らしいなと思ったのは、私今日はカメラマンで入っていろいろ写真撮ったんですけどもね、子供たちがね、ちゃんとねお客様の目を見て、ちゃんとねお茶をどうぞとか、ちゃんとねお下げしますとか、ちゃんと目を見てね、ちゃんと言えてるので、それは子供にとってはね、ものすごく重要な経験だと思いますね。
恥ずかしかったに違いない。日本語が分かんないことだから分かんないね、何考えてるか全然分かんない。だってちゃんと正座もできないんですもん、お客さんたち、ね、でもちゃんと目を見て、ね、お茶をどうぞと言い、お酒しますと言い、そういうやり取りを一生懸命やった子どもたちはね、自信がついたと思いますよ。今度日本人のためにお茶を立てたらね、もうね、本当に自信を持ってしっかり目を見てしっかり言えると思う。でそういう経験はだけど、それを話してる子供のその話を横取りしないで腰を折らずに最後まで聞いてあげた時、その子供の頃に記憶として残りますよ。でそれはあなたが子供に対して、あなたが言うことはベリーグッドだよっていうことの一つの証です。あなたが子供に対して、あなたが言うことはベリーグッドだよ、本当に素晴らしいよって言いたいのなら、なかなかそういうことはね、恥ずかしいし、口はばったくて言えないけれども、でもそれを表現するとしたら、あなたがしっかり子供の話を最後まで聞いてあげること、言葉を取ってしまわないで子供に全部話させてね、でまたこう適当にっていう言葉はいいかどうか分かりませんけれども、ちゃんと質問してあげて、で子供から答えをちゃんと引き出す、そういうやり取りがあると、子供は今日の出来事がしっかり心に残るだけではなく、お母さんが聞いてくれた、お父さんが聞いてくれたという自信にもつながり、自分の言ったことが通じているという自信にもつながるので、非常に大事なことです。子供に対して「あなたは素晴らしいよ」って言いたいとしたら、まずそれはあなたが聞いてあげるという態度を見せた時、子供の心の中に「ああ僕はいていいんだな」とか「私は愛されてるんだな」ということを味わえるようになるに違いない。で次は一方的に話し続けず、相手からも会話を引き出す努力を怠らないというのがありますね。一方的に話し続けない。お父さんやお母さんが子供に話をするときには、途中で丁寧に分かったって聞いてあげたりとか、子供が何か質問したときにはちゃんとそれに答えてあげるとか、そういうことが重要な時ですね。それから会話の時に自然な笑顔を見せることを怠らないというのがありますけれども、子供はやっぱりこう親の顔を見ますから、ね、不機嫌なのか何か言わなくても全部分かっちゃってますから、できるだけ機嫌の良い顔をして話を聞くときにはですよ、子供に対してはできるだけ機嫌の良い顔をして聞いてください。そして子供に話すときもできるだけ自然な笑顔を見せることを怠らないようにというね、これね、とても簡単なようで難しいんですね。ついついやっぱり苛立ってるとね、なんかこうやっぱそれをね出ちゃうんですんですね。仕方がないって言えば仕方がないんですけれども、ぜひ子供に対してあなた素晴らしいよということを伝えようと思っていたら、できるだけちょっとねイライラしていたら、ちょっとそれね自分でちょっと処理 しながら、これから20分ぐらいちょっと笑顔を見せるぞって心に決めて、で子供との時間を取ってもらったらと思います。いいですね。いやくれぐれも子供に八つ当たりしないようにですね、これとても怒りやすいんですけれども、子供に八つ当たりしないようにしてください。でそれについての詩がここに載っています。子供の話に耳を傾けよう。今日少しあなたの子供が言おうとしていることに耳を傾けよう。今日聞いてあげよう。あなたがどんなに忙しくても、さもないといつか子供はあなたの話を聞こうとしなくなる。子供の悩みや要求を聞いてあげよう。どんなに些細な勝利の話も、どんなにささやかな行いも褒めてあげよう。おしゃべりを我慢して聞き、一緒に大笑いしてあげよう。子供に何があったのか、何を求めているのかを見つけてあげよう。そして言ってあげよう。愛しているよと。毎晩毎晩叱った後は必ず抱きしめてやり、大丈夫だよと言ってあげよう。子供の悪い点ばかりあげつらっていると、そうなってほしくない子供になってしまう。だが同じ家族の一員なのが誇らしいと言ってやれば、子供は自分を成功者だと思って育つ。今日少しあなたの子供が言おうとしていることに耳を傾けよう。今日聞いてあげよう。あなたがどんなに忙しくても、そうすれば子供もあなたの話を聞きに戻ってくるだろう。非常にいい詩ですね。子供の悪い点ばかりあげつらっていると、そうなってほしくない子供になってしまう。でも同じ家族の一員なのが誇らしいよと、あなたが言ってくれて嬉しいよと言ってやれば、
子供は自分を成功者だと思って育ちますよ。英語の表現の中には、ね、ラブという言葉がよくあって、もうとにかくお父さん、夫婦の間でも親子の間でも I love you とか、もう本当に頻繁によく使うし、ね、手を握ったり体に触れたりキスしたり、そういうのって普通の生活ならいっぱいあるんですけれども、私はあまりそういうことに馴染みないかもしれませんけど、でも穏やかに話を聞いてあげるということと、どこかでやっぱりその人の存在を喜んであげる、いてくれて嬉しいよということを本当に嫌味ではなくそれを伝えることができたら、きっとそれをね、聞いた子どもたちにとっては、ああよかったと思うし、ああ自分はいていいんだなと思えるし、ああお母さんって素敵だな、お父さんって素敵だなって思ってくれるし、あなたは素晴らしいって言えますかっていう、あなたは素晴らしいって言えますか。これは別の言い方をすれば、いてくれてありがとうと言えますかっていうのと同じような意味があります、ね、いてくれて嬉しいよと言える、そんな関係をぜひ持ってほしいと思います。神様が人間を作りになった時に、人間ができるできないということ関係なく、それは非常に良かった。It was very good。まだ何も起こってない、ただそこにいるという、人間がそこにいるということだけ、It was very good って言ったんですよと聖書は言いますね。私たちもここに生かされている、誰かと一緒に生かされている、それはいろいろ難しいこともあるかもしれないけども、土台はベリーグッドなんだよということをぜひ覚えてお過ごしいただきたいと思います。これから、ね、夏に向かっていくのでちょっと疲れやすい時期になったりしますけれども、ぜひ子どもの話を聞いたり、あるいは子どもと笑い合ったりとか、そして子どもさんに対していてくれて嬉しいよというその部分をぜひぜひ伝え続けてほしいと思います。今日子どもの話に耳を傾けよう、あなたの子どもが言おうとしていることに耳を傾けよう、今日聞いてあげよう。あなたがどんなに忙しくてもさもないといつか子どもはあなたの話を聞こうとしなくなる。子供の悩みや要求を聞いてあげよう。どんなに些細な勝利の話も、どんなにささやかな行いも褒めてあげよう。これ小さなことですけど、とても大事なことなんだと思います。また来月お話したいと思います。次回7月29日です。求めなさい、そうすれば与えられる。探しなさい、そうすれば見つかる。門を叩きなさい、そうすれば開かれるという新約聖書のマタイによる福音書というところから、継続は力ですというテーマでお話をいただきます。どうぞ熱くなると思いますけれども、お体十分気をつけになって次の機会もお目にかかりたいと思います。よろしくお願いします。本日はありがとうございました。